化石発掘中です。駐車場も結構広いです。で、あれがミュージアムですね。はい、フォッサマグナミュージアムです。握手しましょうね。いや、見たことないから来てないんじゃないのか。管理は500円ですけども、モンベルカード割引がありました。よかったね。よかったです。出てきましたら土砂降りです。はい、行きます。はい、橋のたもとから登っていきます。線路の上を通過です。大糸線です。いや、懐かしい。大糸線でした。そう、発見です。じゃじゃーん。なんてね。から見える山はいつできた？越後駒ヶ岳が見えるわ。そうだね。越後駒ヶ岳百名山。天飾山も百名山。展望所まで来ました。ここ降りていくようです。あそこが境界線だそうですね。東と西。はい、あそこは断層です。ここが東日本と西日本の境目、フォッサマグナパーク。はい、ずっと降りていって、あの
境目の断層のところを触れるようになっています。ここまで行くそうです。やる気に乗っています。断層近づいてきました。はい、やってまいりました。ユーラシアプレートと北アメリカプレートの境界だそうです。すごいですね。断面を使ってみよう。西の井戸水は使えたからあれかね、やっぱり西の井戸水は見に来て言われるところが多いんだろうかね。ねえ、まあ、おんちゃんも浅いかとかは登り返しです。降りたら登らないといけません。はい、登り終えました。いや疲れた。帰りましょう。はい、枕状溶岩というのがあるそうです。いや疲れました。はい、気候のいい時だったら気持ちいい散策道みたいな感じですが、ちょっと湿気がありすぎですね。まあ、お日様が出てるだけで真っ白ったことにしておきましょう。はい、国道まで戻ってきました。いや、暑かったです。駐車場戻ってきました。大断層見学地駐車場です。